これ見えてる。高いですね。見えてます。高い。ということでね、今回私がたくさんの質問を用意してきました。でですね、あまりにも数が多いので、はい、テンポよく一問一答的な感じで、ポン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 、そう。で、あのマズミをね、2021年のマズミを深掘りしていこうかと。かしこまりました。はい。ということでね、早速始めたいと思います。はい、ではマズミの一問一答スタート。はい。今年の自分を一言で。忙しい。今年最も時間を費やしたこと。エイペックス。今年のビークレ活動で印象に残っていることは。私みんなと会わないからな。でも早瀬さんといっぱい動画、いっぱい動画見た。そうだね。うん、ビークレ TikTok で一番お気に入りの動画は。あ、でもね、私、うん、あのアキラさんの女装おとやの、うん、こうやってポーズ変えていくやつ、うん、可愛いなって思った。可愛かったね。ああ、なるほどなるほど。来年やりたいことは？みんなでね、動画撮りたいの休みがあればって感じです。ビークレメンバーに一言。あまり会えないかと思いますが、会えた時はよろしくお願いいたします。クリスマスケーキはショートケーキ派？チョコ派？うわ、今となってはショートケーキ、昔はチョコレートケーキだった。おお、うん。今欲しいものは？時間。ビークレメンバーが参加です。誰か一人からプレゼントがもらえます。誰からのプレゼントが欲しい？うわ、難しいな。志保さんで。はい、行け。どうだこれ。行きますよ。はい、ででん、志保さん。はい、志保からのプレゼントゲット。志保さんから一言。志保さんに一言。志保さん、ありがとうございます。来年の抱負は。来年の抱負は、まあそれとなく活動できたらいいなって思ってます。以上です。はい、すごい、すごくない？すごい。志保からもじゃあクリスマスプレゼントもらえるんですけども、ちょっとそうですね、みんなと会える機会がなかなかないので、志保のプレゼントまだ手元にありません。で、志保も誰に送るか知らないんです。だからメンバー全員知らなくて、さっきみたいにくじで、ここにね、メンバー全員の名前が入ってて、これをくじを引いてもらうって形になるんですよ。なので、はい、志保は誰に送るか知らない。ちなみにマズミも用意したんだよね。しました。でも誰に行くか分かんないっていう形ですね。はい、ということで、マズミの一問一答2021年総決算でした。なんで、後で志保のクリスマスプレゼント送ります。そうですね。はい、送るので、はい、お家で何が入ってるかって、はい、作ってください。かしこまりました。はい、お願いします。かしこまりました。ということで、2021年もありがとうございました。はい、ありがとうございました。来年もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。良いお年を。良いお年を。どうも、まずみでーす。今日は、プレゼントの開封動画を撮っていきます。志保さんからのプレゼントを引いたので、これ志保さんからのプレゼントです。じゃあ開封していきましょう。手紙もね、あったんで、手紙後で見ます。これはいいですね。まず、ラッキーメンチの前、おかき。めっちゃ好きこれ。こういうの、なんていうんだこれ。好き。こういうのやつね。なんか歌舞伎揚げみたいな、違うけどちょっと。1枚なんだこれ。すごっ。豆菓子。美味しそう。で、これだよね。問題は。石焼き芋ホイル。焼き芋も入ってるのかな？焼き芋？違う、芋？うん。え？マジで？これ芋？こっちから行く。
開けますよ。なんだなんだ、え、なんだ、え、すごい、バスソルトとバスペ、バスペタルってなんだ、バスペタルってなんだと、ボディバター、ボディクリームだね。え、めっちゃいい。え、泡風呂になるんだって、花びら、あ、花びらなんだ、真ん中。え、めっちゃおしゃれなんだが、すごい、嬉しい。飾っとくだけでおしゃれだもんね、これ。女子力アップ、さすが千穂さん。で、完全に触った感じ芋なんだよこれ。え芋なんだが、すごい。私ね、さつまいもめっちゃ好きなんだよね。さつまいもの天ぷらとかめっちゃ好き。でもね、焼き芋も好き。やっぱ中学校の時にね、中学校ど田舎だったから、あの落ち葉とかね、落ちてて、弓道部だったんだけど、弓道場のあのね、的と何て言うんだろう、打つ場所の間で、まあなんか芝生みたいになってるんだけど、そこでみんなで、焼き芋をするっていう顧問を含め焼き芋大会やってた。勝手に部活で楽しかったな。よし、よいしょ。あ、お久しぶりです。私の店で配送、いやいや、お手数をかけて、いや、私がね、みんなとなかなか会えないね、感じのお休みしか取れなくて、いくつか入っているのですが、透明な袋に入っているもの、さっきのやつは千葉のおせんべいだって、上火に割れてます、割れてなかったと思います。他の袋たち、もともとクリスマスプレゼントとして用意していたもの、変色していませんよ。きっと変色？芋の方かな。芋はまたちょっと近々食べよう。で、久しぶりに踊ってみたご一緒できてとても嬉しかったです。私も志保さんとまさかまたか、あれだ、温存していけると思ってなかったですね。嬉しかったですね。お仕事大変そうですが、健康にはくれぐれもお気をつけて、来年はコロナも落ち着いて、ビークルメンバーでご飯とか行けたらいいなと思っています。そうですね、お互いに。でも志保さんも忙しそうだし、健康に行きましょう。生きてればね。生きてればねと思いがちょっと。はい、2011年もありがとうございました。2022年もよろしくお願いします。こちらこそお願いします。ありがとうございました。しほさんありがとう。そう、しほさんのが欲しいって言いながらしほさんも引いたからね、マジ運命だよね。ということで、こちらで開封動画は終わりとなります。では、皆さん、これなんだ、メリークリスマスなのかな、良いお年をでいいのかな。メリークリスマス、良いお年を。じゃあねー。すいません、ただいま追加で動画を撮っております。もう一個あった、チョコレート、チョコレートらしい、めちゃくちゃいっぱい入ってたんだけど、ありがとうございます。次こそ、皆さん、メリークリスマス、クリスマスって書いてあるから大丈夫、メリークリスマス、良いお年を。